ダメ。ダメダメダメ。ドライヤードライヤー。先生洗ってくれたからお腹。嬉しくなさそうだよ。やいや言ってる。やいやしてる。いやいや言ってる。こんなに興味は見えない。でも初めて。こんなに今日は。いやいやこっちから見る角度ですかね。いやいや言ってる。どんな人いる。気持ちよくなってきた。そんなわけない。そんなわけなかった。だってさ、あなた噛むやん。噛むからさ。はい、じゃあ、よいしょ。ちょっとお腹メイスで。タオルはいらない。お腹メイス。お腹メイスで。お腹。僕可愛いですよ。可愛い。あ、空気やる。ここにある。あれ？ちょ、出血してるまだ。右後ろ足。この子お利口さんです。ごめんね、痛かったね。痛かったよこれは。ごめんね。
乾いたね。乾いた。よいしょ。はい、帰ろう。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 